そして今日の野見山さんと深く関わることになりました平城京、さっきのなんと大きな平城京ありましたね。平城京は加保郡桂川町にあった。そして延暦3年784年この大和王朝が近畿に大移動したわけです。大遷都ですね。これが福永説の根幹でございます。この桂川町のどこに平城京の宮殿があったか、恥三区です。そこに今長明寺というお寺さんがございます。ここの住職さん花田さんとおっしゃいます。ご先祖がのみの少ねです。野見山さんたちの先祖ものみの少ねです。まあ、非常に深く関係があります。この野見の少ねがですね、卑弥呼などで有名な殉葬墓、つまり、従者たちを生きながら周りに埋めたという残酷なお墓がありましたね。あれがあまりにもむごいから、それで埴輪を作ったのが野見の少ねでございます。相撲の先祖というだけじゃありません。それでその粘土を埴輪をこさえたんで恥の御身と言ったと。桂川町恥区だらけでしょ。この恥氏が後に菅原氏に変わりますね。皆さんご存知、菅原道真公の先祖ですよ。野見の宿根と野見山さんの先祖と菅原道真の先祖一緒ですよ。よろしいですか。でその菅原氏の土地に、菅原氏が住んでいたところに菅原氏にどいてもらって、平城京を建てたって蜀日本紀という歴史書にちゃんと書いてあるわけです。じゃあ桂川町にあったんだよということを私たち言うわけですね。はい、これもこれから日本にどんどん打ち出していきます。もうこの辺りから全国から何よかこいつはって言われますね。